それちょっと強敵ですね。来ましたね。しけしけですね。量多いね。ほう。これ蓋したらちゃんと米出来上がるんですかこれ。結構時間かけたらできましたね、前食べて。マジっすか。はい。ロッジの。あ、これキャプテンスターキャプテンさんから安物の方に。音鳴ってますやんか。あ、それ動画ですね。動画ですよ。あ、そうなんです。じゃあ次 AZ さんコーナー行きます。これは何をしてはるんですか。 AZ さんこれは何ですか。お好み焼きです。あ、モダン焼きにするんですか今から。すいません、モダン焼きがわからない。あ、そうか、広島出身でしたね。はい、広島焼きです。すごいな。これ粉物です。お、ウインナー投入。これそれ上に乗せるんですかそれ。はい、ドッキングします。マジですか。これは豪華だ。とても豪華だ。うわ来た。下手くそ。うわこれは凝ってるわ。そういうもんです。すごいですね。これは本格下そば焼いてね。そうですね。その上にお好みですわこれ。待ってくださいよ。酢豚ちゃんが出来上がってまいりました。これはうまそう。短い感じに。めっちゃうまそう。なんか色がもうめっちゃうまそうですねこれ。直火気味ですね。うん。そっか。燃えすぎでしょこれは。燃えすぎですね。あ、それもやってるんですか AZ さんも。これもう、はい。夏そっちにしようかなと。そっちでいってやばいですね、多分。火つけ出したら。まだもうないんですかそういうの。あんまりないですね。これもう一個長いよ。ちょっとそれをいただいて。これ蓋したらちゃんと米出来上がるんですかこれ。結構時間かけたらできましたね、前食べて。マジっすか。はい。ロッジの。あ、これキャプテンスターキャプテンさんから安物の方に。音鳴ってますやんか。あ、それ動画ですね。動画ですよ。あ、そうなんです。じゃあ次 AZ さんコーナー行きます。これは何をしてはるんですか。 AZ さんこれは何ですか。お好み焼きです。あ、モダン焼きにするんですか今から。すいません、モダン焼きがわからない。あ、そうか、広島出身でしたね。はい、広島焼きです。すごいな。これ粉物です。お、ウインナー投入。これそれ上に乗せるんですかそれ。はい、ドッキングします。マジですか。これは豪華だ。とても豪華だ。うわ来た。下手く
そううわー、これは凝ってるわ。そういうもんです。すごいですね。これは本格下そば焼いてね、そうですね。その上にお好みですわこれ。待ってくださいよ。それちょっと強敵ですね。来ましたね。しけしけ。しけしけですね。量多いね。ほう。さあ、酢豚ちゃんが出来上がってまいりました。これはうまそう。短い感じに。